これはまだもういいけど、これを周りに置いて、模式だ、模式。新聞の代わりだ。これで乾燥したらもう太いのは燃えねえから。よし、これで日が当たって乾いてきたら、この辺から蒸して、よし、あと1時間ぐらいだな。積んできたから日付のはい、金曜ハッピーでございます。ここから三人一之輔、普通のお便りをですね、味わいながら紹介していきましょうという。はい。それからいきましょう。私からいいですか。どうぞお願いします。つくばみらい市のラジオネームキキスケさん、49歳男性です。いつも思うのですが、メガネケースってどうしてあんなに勢いよく閉じるんでしょう。ゆっくり閉じてるはずなのに、バシッと閉じてたまに指を挟んじゃったりします。でもあれだけ力強く閉じてくれた方が安心感もありますが、別に嫌いと言ってるわけではなく、むしろメガネケースのパコッという閉じる音が少し好きだったりします。メガネマン一之輔さん、同じメガネ愛好家として共感していただけますか。まあいろいろありますけどね。パコンっていうなんかバーでね、調整とか結構いるパコン、あれは驚きますね。整体行って部屋着に着替えて、試着してくれ置いてあるメガネケースパコンって言ってちょっとびっくりするね。響くんですよ。はい。パコンってちょっと言いたいことあるし、時間がないんでやめてください。一言ではい。長野によく行く居酒屋がありまして、そこのトイレがですね、和式のタイプなんですけど、いろんなものが落ちてくるところが蓋になってるんですよ。でそこにジャーって人がどんどん溜まっていって、溜まった量それが下がって、ジャーって下がるとパコンってこれが当たるんです。その音とこのメガネケースあんまり聞かなくてもよかった。いいですよって言うから言わなくて、これは言わなくてたね。神奈川県横浜市の53歳男性です。ラジオネーム千葉アナ大好きさん。そういうラジオネームこれ好きですね。そういうの増やしてきます。誰々大好き。突然ですが、一之輔さん、松山さんからは、ご自宅で家族団らんする場所を何と呼びますか。私が今住んでいる家ではリビングです。しかし不思議なことに岡山の実家では茶の間なのです。我ながら変だなぁと思います。でも今更うちのリビングを茶の間と呼ぶのは変です。この件についてコメントもしてもらえると励みになります。なんだね、茶の間。茶の間ね。茶の間っていいね。今言わないでしょ。お茶の間の皆さん。今言わないですね。昔はでも、やっぱり椅子、テーブルって感じじゃないですね、お茶の間。畳でね、畳があったりね。それが茶の間。うちはリビング。ライブでああいうリビングって言ったの。上手に。違う。それは分かってる。ラジオネーム三浦監督頑張れた。そういうの大好き。そういうラジオネームもっと増やしています。固有名詞で固有名詞大好き。
頑張れる応援してる大田区46で毎週楽しく拝聴してます。よく同僚が旅が好きで大型連休みたいな出かけています。次どこに行こうかなという話題をするのですが、同僚は前は北海道だったから今度は何がいいなとか、前は九州だったから今度は東北がいいなと、前とは別の旅行先に行きたがります。私はむしろ逆で、いいと思ったところはリピートして、また連続で行きたいと思ってしまうからです。猪之助さん、山瀬山さん、この感覚、わかりますか？わかります。今ある。あ、そうなんです。じゃあこの人だけやってそう予定して。私はもう日本で首の中やったら首の中。
ード。そのクレジットカードから現金が返金されるかもしれないことを知っていましたか？なぜなら毎月カードのお支払い時に利息を払いすぎているからなんです。中央事務所に電話をすればあなたに現金がいくら戻るのか無料で確認できます。代表は法務大臣認定司法書士の田中修平。毎月1万人以上の方にお電話いただいています。対象のカード会社は100社以上。あなたの使っていたクレジットカードから現金がいくら戻るのか今すぐご確認ください。お電話は0120-10-10-10-10-10-10。はい、どちらのカードをお調べしますか？紫のカードだったかしら。こんなんで調べられる？はい、大丈夫ですよ。中川家のレイジです。今日の中川家ザ・ラジオショーゲストはお笑いコンビ二丁拳銃修二君の奥さんは僕らと同期の野々村由紀子。おしどり夫婦で有名ですね。家の中で手をつなぐらしいよ。修二君手つないでる？レイジ君はどうなのよ。放送は今日お昼7時から。今週はスペシャルリビングです。秋の大感謝祭を開催中。さまざまなものが値上がりしている中、ラジオリビングの大人気商品を驚くほど安い大特価で紹介しています。今日最終日になります。今日はズワイガニのしゃぶしゃぶご紹介いたします。もう1匹からね6本しか取れない一番美味しい第一脚肉をもう手でね持つところだけを残して全部殻を剥いてあるんです。そうベリーので美味しいと思ってね。だからご自宅に届いてもそうに思う存分カニの味を楽しめるのがこのズワイガニのしゃぶしゃぶです。もうこれぞカニとうなってしまう繊細なうまみと上品な甘みもありますね。とろーりとした食感、取れたて鮮度ならではです。でこれから年末ね、そしてお正月と人の集まる機会が増えてきますよね。お子さんからおじいちゃんおばあちゃんまで家族全員ご満足いただける家族が幸せになるカニしゃぶです。でめったにねご紹介できませんので、ぜひこの機会にまとめ買いおすすめいたします。お値段です。たっぷり60本から80本入って合わせて 800g の大ボリュームです。お店によっては同じ量が26,000円以上で売られているところもある中、なんと消費税込みジャスト1万円なんです。で倍の 1.6kg のセットはさらにお得な消費税込み19,800円です。ただし用意できたのは1000セット限定になります。お申し込みはフリーダイヤル 0120-1242-86 0120-1242-86 番までどうぞ。相続税の申告を後回ししている方へご注意ください。申告期限が過ぎると特典が受けられないことがあります。まずは無料であなたの相続税をご確認ください。お電話は 0120-400-800-400-800 東京税理士会所属税理士法人フォーエイト。関東電気保安協会。私たち関東電気保安協会は24時間365日電気の安全を守っています。任せて安心、確かな技術。あなたのそばに関東電気保安協会。関東電気保安協会。車をもっと高く売りたいあなた。モータなら最大20社が入札。やり取りするのは高値をつけた3社だけ。楽に高く売れる。モータだけの買取方式で月間利用者78,000人突破。モータ MOTA で検索。お宝いただきに上がります。俺たちを忘れてもらっちゃ困るぜ。あらルパン、これはお宝争奪です。俺たちが私たちがパチンコで大暴れ。パチンコいいルパン三世 VS100 回。パチンコパチスロは適度に楽しむ遊びです。令和日本放送が FM でも聞けるって知ってますか？周波数は FM93MHz。FM ならビルやマンションでも受信しやすく、雑音の少ないクリアな音で聞くことができておすすめです。トライ FM93。ぜひ FM93 で日本放送をお楽しみください。時刻
は8時47分です。ここで日本放送ニュースです。ニュースデスク河合さんです。おはようございます。おはようございます。お願いします。お伝えします。厚生労働省が発表した9月の有効求人倍率は前の月から横ばいの 1.20 倍でした。また総務省が発表した9月の完全失業率は前の月と同じ 2.6% でした。与党と野党合わせて6つの党はガソリン税に上乗せされる暫定税率の廃止に関する協議を開きます。来月からガソリンの価格を補助金で段階的に引き下げて年内に1リットルあたりおよそ25円の暫定税率を廃止する案を議論し、代わりの財源の確保を含めた正式な合意を目指します。6つの党は年内の廃止を目指すと大筋で合意していて、高市総理大臣も廃止法案の臨時国会での成立を目指す考えを示しています。日本など21の国と地域で作る APEC アジア太平洋経済協力会議の首脳会議が今日韓国のキョンジュで開幕します。製造業の回復を狙うトランプ政権が関税を強化する中、保護主義への対抗や自由貿易を守ることを再確認し、首脳宣言の取りまとめを目指します。出席する高市総理大臣は自由で開かれた貿易や投資の環境を重要視する日本の立場を改めて表明する見通しです。また高市総理は今日中国の習近平国家主席と初めての会談に臨みます。トランプ大統領は APEC 首脳会議には参加しません。クマによる被害が各地で相次いでいる問題を受け、木原官房長官は警察に対しライフル銃を使用した駆除について早く対応してくれというお願いをしたと述べました。今年度のクマが原因の死者は全国で12人と過去最多に上っています。政府は関係閣僚会議を開催し、クマを捕獲する人の確保を今年度の補正予算に盛り込むことや、クマの数の管理に取り組む方針も示しました。日本でクマによる被害が深刻化していることを受け、イギリス政府がウェブサイトで注意喚起を始めました。特に山や森でクマの目撃や被害が増えていると説明し、訪問する地域を事前に調べ、目撃があった場所を一人で歩かないよう呼びかけています。このサイトには北朝鮮のミサイル発射から繁華街でのぼったくりまで安全に関するさまざまな情報が掲載されていて、クマの情報が追加されました。この時間のニュースは以上です。河合さんでした。ありがとうございました。松田好花です。日向坂46松田好花のオールナイトニッポンクロス、松田のトークが吉定価 in パシフィコ横浜、12月8日月曜日、パシフィコ横浜国立大ホールで開催します。現在オフィシャル一次選考、日向坂46ファンクラブ選考受付中。ヤッホース。ここで風邪薬直認でおなじみの製薬グループの製薬販売からお知らせです。お口のお悩みは歯の黄ばみ、歯周病、口臭などいろいろありますよね。当てはまっている方いませんか？特に多いお悩みは歯の黄ばみ。見た目の印象を決める大事なポイントです。例えば白いシャツは清潔感があふれ自然な白さで美しいですよね。好印象になるために白いシャツのような歯の白さ目指したいですよね。そこで紹介したいのが薬用歯磨きオーラパールプラス。独自のブライトニング処方で輝く白い歯へと導きます。薬用成分により虫歯の発生および進行の予防をし、歯を白く丈夫にしてくれます。さらには歯周炎、歯肉炎の予防や口臭の防止など効果効能が11個もあって、しかも研磨剤、防腐剤、漂白剤、着色料は使っていません。2024年5月時点、製薬グループ調べでシリーズ売上が累計170万本を突破し、大変好評いただいています。私も使ってみたんですけれどもね、歯がねツルツルして気持ちいいんですよ。ほんのり塩味なんですが、とてもお口にいい感じがします。ぜひ試してみてください。こちら
場では販売していない限定商品です。通常1本税込み3080円を初回限定のラジオ燃えるのはこのくらいだ。税込みあとはくすぶって、夕方から雨だからそれでやってんだ。これでくすぶってくれて、で夜の雨で消えて、半分ぐらい燃えるか。それでまたいずれこんなもんだな。また別の畑やんなきゃいけないから。買い取りますよ。いいこと聞いたぞ。カネクストで検索と。来てくれたの嬉しい。スナックインコに通訳に来たんだごらんね。ここまで燃えりゃ上等だ。あと夕方雨降ればよし終了。畑で弁当だ。